平尾さんの小出くん対大平太郎騎士タモコン、佐野さんと太郎ちゃんの試合ですね。これは見るも辛いヒューゴチュンリ、見るのも辛いヒューゴチュンリ、前だけが辛いけど佐野さんはそんなこと分かっている。パームが強い、強いパームが。佐野さんは山を選んでる、まあチュンリだからね。押しているのは佐野さん。もう引退したけど池江さんには負けてほしいです。めちゃくちゃ1点だからね。佐野さんがゲージを温存して1本取っていく。チュンリーも2本だけど、キューも2本で、こうなると結構スタンが見えてきて危ない。取っている、即逃げたけど、うわそろそろリーサルが見えてきちゃってチュンリーが無茶できない。さすがに当たんなくて隙に中足を入れて、タロちゃんの本音としては1本使いたくない。壊しで返してくる、渋い。この1本を残して勝てればいいとこなんだけど、きつくなってきた。これは使わないと、いやー足りる、大ムーン足りる。佐野さんがお強い、ヒューゴでチュンリー倒してくる。出てきたのはまさかの太平さん。ヒューゴさんは任せろと言って、チュンリーの後に出てくるやべえな。あ、太平さんがなんか、あー手堅く立ち回ってると思った、言おうと思った瞬間タックル飛んでって死んでいく。うわー対空うまい、いや奥ばったけどさすがに入らなくて、ビリビリして取ってる、拾ってる太平さんも偉い。いやーこれは使わないかと思ったらさすがに使う。いやこれはさすがに、おわまだ諦めてない、佐野さん諦めておらず、あ普通にヘッド、普通に強い。いや太平さんもこんな手堅いっぽい動きするんだね。今中間食らってるけど、いきなりティーブ、どういうこと。さあ演出を使って画面を押して、もう一枚貼ってく、こかされる、あんまりまとまったダメージが取れずにタックルを枯らしていく。攪拌なんじゃないのかあれは。ああああ、ガードシール。なんか細かい通常技でダメージを取っていって、エイジスでもう押していく、ちょんちょん当てればもういいやという動きをしているが、うわ佐野さんが回してて、あこれまずい、ピンチ、あーゲージまで温存して急に佐野さんに風が吹く。これは太平さん結構ピンチとまで言わないけど、あー投げ前広い、あージャンプできずにガードしてる、ブラックもしてる、ヒューゴがどっしりしてる。太平さん頑張って1本貯めたけどどうしよう、はい、体力は結構取られている。しかし走り投げて、いつもの時間だけどダメージが取れないというか取られる、ピンチ、あうまい、セットプレイ気味にリープが重なってましたね。
お見事です。佐野さんが2盾な。今日そんなに3盾する、3盾祭りする、今日そんなに。本当に、まあ、3人目はでもタマコンさんだから、ヒューゴはどうだろうな、結構きちんじゃないか。はい、ただ佐野さん2盾中なんで、もう何でもありだ。もう相手倒せばいいやみたいな感じになっちゃう。まあそうだよね。ふふふ、こかしゃいいやのラリアットが飛んでくる。追撃、タマコンさんはこういう時手堅い。さあ、足に追い込まれて、まあ橋に追い込まれて出して、またすぐ橋、タマコンさんはむっちゃしないんだけど、飛びが通って奥入らない。うわ、橋きつい。ああ取れない、取れれば確定だったんだけど、まあしゃあないですね。今のところ取りに行かなかったら、ちょっと起死回生ってわけにいかなかったからね。当然の狙いといえば当然の狙い。はい、回している。一大パンが強い。おお、中盤ダック、持続気味に、おお、空ぐらいして、こうしか入れ替わって、 TA まで入る。起き上がり、日本フレ早い。いやー、前大パンツ。しかし、中国通常技強いっす。ああ、回してる、ちゃんと、偉い。中盤とかでお茶濁してたら死ななかったですね、今のは。偉いっす。バインさんがショートしてる。いや、手堅い同士なんで、あ、ここから確認して、あ、途中で抜ける。ちょっと遠いなと確かに思ったけど、いやー、どうするんだこれ。こっちもゲージがあって、あー、タッチパンが強い。3盾完遂です。佐野さん強すぎる。